70キログラムリミットクラッシュアンダー70キログラムファイトです。左側スクランブル渋谷守屋拓郎、相手と目を合わせません。それをじっくり見やるようにするのが NPO ジェファ広野優。守屋はスクランブル渋谷所属、手前には板橋寛選手の姿もあります。さあ双方に分かれました。今までの己から脱却のリング広野、対して初登場代名詞はローキックの守屋拓郎。今戦いが始まります。中量級の一戦ワンマッチ、体を伸ばすようにしてから出陣、青いグローブが守屋。左をリードジャブとする強いローキックを持っています。今は探るように右ロー、対してサウスポースタイルが赤いグローブの広野です。さあ中村さん、はい、2人にかかる期待も大きいですよね。そうですね、あの70キロ、まあ、今年、まあ、チャンピオンが決まった、まあ、階級の一つです、はい、で、まあ、この試合の勝者っていうのはその上のランキングにもどんどんあの影響してくると思うんで、そういう意味ではあの本当に期待されているあの2人の試合だと思いますね。で広野の方はもうその技術には定評がありますし、はい、2つのタイトルも獲得しています。クラッシュ70キログラム級トーナメント2009でもすでに準優勝を果たしています。さらにその上をと常に言われ続けてきたんですよね。そうですね、あのすごくあの安定した実力を持ってて、あのアベレージもいい選手なんで、はい、まあ、あのそれ以上のやっぱり内容とかインパクトを残す勝利っていうのが求められている段階に来ていると思いますね。強力な左ミドルを放っていきました黒いトランクスの広野。それに対して守屋拓郎、初めてクラッシュのリングを踏みましたけれども、ローキックの威力最大の持ち味ですね。いやあのこれだけあの今 あの立ち技の選手の中であのローキック必ず効かせる選手っていうのは、まあ、数えるぐらいだと思う、その中の一人ですよね。そうなんですね、はい、3分間3ラウンドの中で倒しきってきたわけですよね、はい、でライズの上位戦線で活躍がありました。途中ブランクもありました。しかし復活、そしてクラッシュへ。クラッシュこそ最強を決めるリングという、そんなコンセプトに申した守屋です。さあ左のこのストレート、奥から払ってくる一発、これはノーダウン、ダウンではありません。しかし久保選手、はい、もう広野の狙いすましたパンチ、それから守屋のローキックともに走っていますね。そうですね、広野選手が守屋選手のローキックにうまく左を合わせていると思います。はい、合わせるというテクニック一つ二人は信条としています。右のミドルキックボコリという音を立てました守屋。左インローはコツコツと広野、広野がステップワークからフェイント気味前に入ってきます。ボディ打ちから右のパンチ、そして左インロー、右インローは守屋、パンチは広野です。状態を揺らす久保選手、はい、この2人の間合いはいかがですか。そうですね、ローを蹴りたい守屋選手とこうパンチでサウスポーの左からうまく当てている広野選手と、はい、ああ、ショットが広野が左ストレート、そして右ローを当て込んでいったのが守屋の方です。その第1ラウンドを経て第2ラウンド、サウスポースタイルから左ミドルキック広野が打ち込んでいきます。時折膝を屈伸させるようなフットワーク、そこから入ってきます。アッパーも得意広野。さあ右ロー振り下ろしがあります、青いグローブの守屋。さあ中村さん、はい、第1ラウンドを経てですね、どんな風にご覧になってますか。はい、すごくあの結構距離がですね、結構お互い蹴りの距離なので、このぐらいの距離で戦っていると、もう2人、はい、守屋選手のローキックも当たる距離なので、この選手としてはそれにパンチを合わせるか、もっと距離を潰してあの蹴られないようなところから戦いたいでしょうね。はい、
でその距離の中でも時折有効な強い広野の左ストレートがありますね。そうですね、あのすごくあのタイミングよく広野選手のパンチが当たっているので、はいはい、これを効かせれるかどうかでしょうね。左側に回っていきます森谷。逆にあの森谷選手は広野選手が出てくればその分下がって、必ず蹴れるところまで行って蹴りを返しているんで、はいはい、右リードジャブ、これも速い広野です。さあ間もなく開始から半分になろうとしています。久保選手、ここまでこのラウンドどうですか。はい、そうですね、1ラウンド森谷選手が何回かローで広野選手をくらつかさせてたんですけど、なかなか3分3ラウンド の短いラウンドの中でこうやってローを効かせられるというのは本当に森谷選手のローがすごい強いなというふうに、はい、なのでこのラウンドもどんどんローを蹴っていくといいと思います。対して広野の方も久保選手、はい、ローキックをなかなか数多く出しますね。そうですね、ロー蹴られたら必ずローを蹴り返しているので、はい、はい、で広野その相手のローキックに時折カットもしっかりしますよね。はい、そうですね、なので広野選手も森谷選手もペースをお互いつかませない、戦っていますね。ああ、そして今組み付きに対して中村さん、これ両者に注意1ですか。口頭注意1が与えられています。さあ仕切り直しとなってから右ロー、森谷が放っていく。さらに軌道が見えづらいミドルキックもあります。いや、こうバチバチ激しく打ち合ってるわけじゃないですけど、なんかもうお互い自分の武器を出し合って、なんか真っ向勝負してる感じが伝わってきましたよね。はい、そうなんですね、森谷はまさに右ロー、そして左ストレート顔面やボディへ放っていくのが広野です。このラウンド広野選手のボディストレートいいですね。そうですね、はい、あ、そして側頭部へ、これが効いていた。左アッパーも連打で放つことができる広野。時計を気にした森谷、それがダメージなのか。効いてますね。ここで第2ラウンド終了です。さあ最終第3ラウンドです。前日計量では一度オーバーした森谷、その影響はあるのか。青いグローブです、右のグローブ、赤いグローブを顔面に当て込んでいくのが広野。左ストレートです。変わらず久保選手、はい、広野が流れを渡さないぞというところじゃないですか。そうですね、だんだんこう距離がパンチの距離になってきているので、広野選手のパンチが当たり始めてますね。あ、距離が変わってきた。はい、この距離だったら森谷選手のローが入るんですけど、もう半歩この距離だと、はい、今これですね。しかし首相撲はいけません。首相撲はクラッシュルールでは禁止です。さあこのラウンド最初の口頭注意は広野に対して与えられています。変わらずローキックを放っていく森谷、何かピンポイントで穴を開けていこうという、そんな風にも見えます。広野ローキックを多少食らっても、中村さん、はい、広野は打たれ強さもありますよね。そうですね、まあ、森谷選手はインローと奥足ロー両方蹴り分けて、このローが効くか広野選手のパンチが先に効くか、なんかそういう勝負になってきましたね。いや、我慢比べのような様相ですね。なかなかダメージを表面に出さない広野ですけれども、もちろん久保選手、これローキックは効いてますよね。効いてると思います。それに対して広野選手が控え速度を見せず、パンチ返しているので、印象は広野。おー、でも奥足もローキック、森谷前足へも忘れません。完全にパンチ対ローキックの、さらにはっきりと色が分かれましたよね。さあ残り1分を切りました。最終第3ラウンド、ボディーフックから右ローが森谷、さらに右ロー、左ローから、さあどうする、左インローが広野。中村さん、はい、アッパーも巧みですね広野。そうですね、あとやっぱり2ラウンド の終盤に明確にポイント取ったというのは広野選手あると思うので、はい、逆に森谷選手はここで挽回しないとっていうのは、お互いこうそういう気持ちの中で戦ってるでしょうね。
となるとダウン以上が必要になってきますが、はい、左、そして左ストレート、足が揃ってしまった。あ、効いてますね。守屋の動きが完全に止まっています。すごいタイミングの左ハイでしたね。ドンピシャリという形でその後のパンチですね。フォローもしっかりある。右ハイを返す守屋、しかし身をかがめるようにしてさらに警戒しながら広野が前に出てくる。自分の距離にしようとする。ここはこの最後は組み合った中で試合終了、第3ラウンド終了となっています。さあ結果によっては延長1ラウンドもありますけれども、中村さん、どんな風に捉えましたか？はい、いや3ラウンドの途中まですごく拮抗した展開だったと思ったんですけどね、このハイキック、まあ、ちょっと予想してなかったですね。ここに来てハイキックがあったのかと、はいはい、引き出しの多さが見えた展開でしたね。そのパンチで相手の集中力を削いだか広野。さあ判定です。1人目広野、ジャッジ手札30対28赤広野2人目も30対28、3人目も同様です。三者とも赤コーナー広野優を支持しました。初参戦守屋拓郎のローキックに苦しみながら左ストレート左ハイが冴えた広野優、判定勝利です。